川神社江川義明よりご挨拶をさせていただきます。江川宮司よろしくお願いいたします。川出し保存会理事長石渡光一様よりご挨拶をいただきます。石渡様よろしくお願いいたします。今日もご苦労様です。今日は宮神輿の初担ぎですね。初担ぎと申します。考えてみますとね、戦前にも大きな、これより一回り大きい神輿があったんですね。それが焼けちゃったんでこれを作りました。いや、戦前の神輿は牛が敷いてた、人が担いでなかったんだよね。それから考えますとね、初担ぎっていうのは戦前戦後を通じての初担ぎね。まあそういう意味で皆さん十分に一つ足並みを揃え、息を揃えてね、しずしずという中にも威勢よく元気よく、担いでいただきたいと思います。昨日はまた、お披露目で皆さんにご苦労いただきましたが、松平健さんにご参加いただきまして、これで赤坂のお祭りが宮神輿出しとともに大変楽しいものであるということを多くの皆さんに印象づけることができたかなと思います。来年もまたちょっといろいろ案を考えておりますので、お楽しみいただきたいと思います。今日これから出発いたしますのでよろしくお願いいたします。ありがとうございます。ありがとうございました。続きまして赤坂氷川祭祭礼委員長井出野康政様よりご挨拶をいただきます。井出野様よろしくお願いいたします。はい、皆さんおはようございます。おはようございます。昨日お披露目公典の中立派に巡行できました。いよいよ今日は宮神輿を皆さんの力で担いで宇治港各所を巡るという本番の日がやってまいりました。まあ、天候は若干心配でございますけども、みんなの心意気と熱気で雨雲を追い払ってほしいなというふうに思っております。また怪我のないように最後無事に宮入りできますことをぜひ皆さんの力でよろしくお願い申し上げます。本日は早朝からご参加誠にありがとうございます。どうぞ一日よろしくお願いいたします。
天皇様、ありがとうございました。いよいよ宮神輿の初登場となります。宮神輿運営委員長土橋武雄様よりご挨拶をいただきます。土橋様、よろしくお願いいたします。おはようございます。今石渡さんから再臨委員長井田さんのお話もありました通り、待って待って待った宮神輿が本日登用をできます。そして石渡さんのお話もあった通り、戦前は光らずたんですけども、今回は人間が担いでいくということでございます。70年ぶりでありまた歴史上初めてでありますので、ぜひ元気よく町内都議を行っていただいて、各町会の安全と安寧を祈っていただければというふうに思っております。そして雨が降ってまして元気よく行ってまいりたいと思います。よろしくお願いします。皆様ありがとうございました。それではここで御幣と表紙儀の授与を行います。よろしくお願いいたします。それでは皆様、宮出しの準備をお願いいたします。